皆さんごきげんよう、沙織です。はい、今日はですね、私のチャンネルの大人気企画のシチュエーションコーデの動画撮っていきたいと思います。はい、かなり久しぶりになってしまったんですが、たくさんリクエストいただいていたので、先日インスタグラムで皆様にアンケートを取らせていただきまして、こんなシチュエーションの時のコーディネート見たいよっていう、そのシチュエーションを募集させていただきました。今回はそのリクエストいただいたテーマに沿ってシチュエーションをご紹介していきたいと思います。今回は私が今年購入したお洋服を中心に、あと SNS でね、話題の韓国のブランドのフォルニュアさんってご存知ですかね、そちらのブランドさんのバッグと、あとお洋服を取り入れながらコーディネートご紹介していきたいと思います。でもうね、12月ということで、今回はクリスマスとか、あと年末年始とか、そういう系のねシチュエーションのテーマたくさんいただいたので、これからご紹介していきたいと思います。ではですね、今回ご紹介するシチュエーションから発表していきたいと思います。今回は5つのシチュエーションご紹介していきたいと思うんですが、まず1つ目、久しぶりに会う同級生と忘年会をする時のコーデ。2つ目、自分のご褒美を買いに年末に百貨店に行く時のコーデ。いいですね。はい、3つ目、年末年始美実家に帰省する時のコーデ。4つ目、夫とホテルのレストランでクリスマスランチをする時のコーデ。5つ目、彼とイルミネーションを見に行く時のコーデ。ということで、以上の5つのコーデご紹介していきたいと思います。みんながきっとこれからするんじゃないかなっていう感じのシチュエーションばっかりかなと思いますので、ぜひね、参考にしていただけたら嬉しいです。それではご紹介していきます。はい、まず1つ目のコーデなんですが、久しぶりに会う同級生と忘年会をする時のコーデです。今回のこうイメージ的にはかしこまりすぎていない、すごいラフな感じのおしゃれ居酒屋みたいな感じのコーディネートにしてみました。デニム合わせなのでカジュアルな印象なんですけど、このバイカラーのトップスと、あとカーディガンがちょっときれいめなイメージにもしてくれるので、その、ね、バランス感を撮ってみたのと、あとアクセサリーにパール系のものを取り入れることで、綺麗め要素もしっかりと入れています。合わせていたバッグがこちらなんですけど、こちらはね、冒頭でもお話ししていたフォルニュアさんのバッグで、よく最近ね SNS でも見かけるんですけど、2021年にローンチされた韓国のブランドさんで、すごく凝ったデザインのアイテムとかが揃っていて、もうサイト見てるだけでも本当楽しいのでね、ぜひ見てほしいんですけど、で価格帯はだいたい2万円から3万円台ぐらいのものが多くって、私たちのねアラサー世代の普段使い用のバッグとしてもねぴったりかなと思います。でこちらのオーバルバッグがフォルニュアさんのベストセラーのバッグで、インスタとかでもよく見かけるかなって思うんですけど、もうねこれ何がいいかって、すごい軽いのと荷物がしっかり入るっていうのがすごく嬉しくって、すっごい使い勝手もいいし、形もおしゃれだしっていうので、さすがベストセラーっていう感じのアイテムなんですけど、あとこのレザーもすごく柔らかくって上質な感じです。でこのね丸いオーバル型の形っていうのがすごい特徴的で、結構こう持ってるとモードな印象に見せてくれるので、私たちフェミニン派はちょっとこうこなれたおしゃれに見せるみたいなのがちょっと苦手な方も多いかなと思うので、おしゃれだなって思われたいみたいな時にこういうバッグすごいいいと思います。あとジャケットスタイルとかフォーマルなカチッとした感じのにも合うので、本当ね、あの特徴的なんですけど万能に使える形かなと思います。で入り口はこんな感じでファスナーになっていて、そう防犯面的にもねいいですよね。で荷物がしっかり入るって言ったんですけど、今入れてるのがまずお財布、ハンカチ、ティッシュ、メイクポーチ、エコバッグ、折りたたみ傘とかも入っちゃいます。あと全然ねまだ入りそう、私が荷物少なくても入れるものがないんだけど、もうちょっとねメイクポーチとか大きい方も全然大丈夫ですし、傘とかはここにねこうやって入るんですよ。あのサイズにもよるとは思うんですけど、私のはここに立ててこうやってちょうど入るので、ここにそんな感じでねすごい使いやすいです。見た目結構ねしっかりずっしりしてるように見えるかもしれないんですけど、すごい軽いので荷物たくさん入れても軽やかに持つことができます。あとこのベルト長さ調整ができるんですけど、今こんな感じで肩掛けの長さにしてるんですけど、もっと短くすると、これがね一番短いところなので、こんな感じでハンドバッグとして持つこともできますし、こんな感じで長くすることもできるので、カジュアルな日とかはこうやって斜め掛けとかもできます。
はい、で着ていたお洋服こんな感じなんですけれども、めっちゃ可愛いんですよ。これコリニュアさんのものなんですけど、あのバイカラーのねカーディガンと、あと中がキャミになってて、こんな感じのニットなんですけど、そうキャミになってて、これのセットアップできちんと感はありつつもトレンド感も取り入れられるなと思って、でさすがねフォルニュアさんがあの韓国のブランドさんなので、ちょっとこう韓国っぽい今っぽい雰囲気とかも出てくると思うので、やっぱり同級生と忘年会ってなると綺麗めで大人っぽい感じはありつつもちゃんとトレンドは抑えてるんだなって思われたいとかあるじゃないですかなのでそういう時にもぴったりかなっていう風に思って、こちらのお洋服選びました。こちらがねフォルニュアさんのロゴなんですけど、ここに刺繍が入ってるのと、あとカーディガンの背中の首元にも刺繍は入っています。それぞれ単体でもすごい使いやすいと思うので、なんかお持ちのねワンピースとかにカーディガン羽織ったりしても可愛いと思います。であとねカーディガンのちょっとポイントが、ここのボタンなんですけど、ボタンホールじゃなくてここにループがついてるんですよね。こういう感じの見え方になります。そうなのでちょっとこれ新鮮だし、なんか多分普段お持ちのねカーディガンと一味違うと思うので、ちょっと新鮮な感じでとっても可愛いです。でニットの素材はウールコンです。すっきり着られるんですけど、しっかり暖かいのも嬉しいなと思います。はい、そして次のコーデが自分のご褒美を買いに年末に百貨店に行く時のコーデということで、こんな感じのコーディネートにしてみました。いかがでしょうか。そう、私もちょうどちょっと年末の爆買いでもやろうかなと思って、そう百貨店に行く計画を立てていたところなので、そういう方もねいらっしゃるんじゃないかなって思うんですけど、そうぜひね年末は自分を甘やかしてたくさんご褒美をねあげてほしいなって思うんですけど、この日はもう一人でもう自分の好きなものをとにかく買いに行くっていうイメージにしたので、この日のコーディネートももう自分の気分が上がるようなもう好きを詰め込んだコーディネートっていう感じで組んでみました。で私は今年このねミニスカートとニーハイブーツとあと、まあ、ショート丈のコートっていうねこの組み合わせにハマってるので、こういう格好やっぱ動きやすいし、なんかお買い物もはかどるかなと思って、はい、こんな感じにしてみました。でアクセサリーもこんな感じで、もうね大好きなこの大きいパールのリボンのピアスとかをつけてね、もう気分上げていきたいなと思います。で合わせていたバッグ、これもとっても可愛いんですけど、コロンとしていてねミニシェルバッグって言って、そう貝殻みたいなね形になってまして、カジュアル系でも今回みたいなちょっとこうフェミニン寄りでも、そうこのねコロンとした形が可愛らしいので、なんかどっちでもすごい合いやすいんですよね。もうすごいねデザイン的にも特徴があって、こう使いやすいだけじゃなくて特別感もあるようなバッグかなと思います。で使いやすいのがこんな感じでねガバッと口が開くんですよ。もう物とかね出し入れすごいしやすいです。でここにこんな感じの金具がついてるので、フックを止めるとこんな感じでこれ以上ね開かなくなるので、まあ開きすぎちゃう心配もないですし、物もね出し入れすごいしやすいです。あとこんな感じのミニポーチがセットになってて、ここでね紐でつながってるんですけど、ここもフックでこれで取り外すことができるので、ポーチ単体でも使えますし、やっぱこういうガバッと開く系のバッグってちょっとこう中がね散らかりがちだったりすると思うんですけど、これでね細かいものとかミンティアとかねなんか細々したものを入れられるので、これすごいありがたいなと思います。これはこんな感じの布製で、ここにフォルニュアのロゴが入ってます。その後デザインがねこのステッチがすごい可愛くて、ステッチってたまらないですよね。そうここにねチリチチって入ってるのがすごいアクセントになってくれるので、これもね軽くてすごい持ちやすいですし、あとマチもしっかりあってね底面積広めなので、こうポンと置いてもしっかり自立もしてくれますし、すごい使い勝手もいいし可愛いアイテムなので、ぜひチェックしてみてください。はい、そして次のコーデが年末年始義実家に帰省する時のコーデということで、こんな感じにしてみました。このテーマは結構そのご家庭ごとに結構雰囲気違うと思うので、なんかこんなにカジュアルじゃダメだよとか、もっとカジュアルで大丈夫だよとかねあると思うんですけど、うちの場合はこんな感じかなっていうので、はい、組んでみました。義実家ってなると
なんかこう綺麗めな感じもありつつ、でもなんかお家に行くから着飾るのも変だしっていう、その絶妙な塩梅が大事かなって思っていて、私はちょっとカジュアルにスニーカーとかにしちゃったんですけど、でも綺麗めに見えるようにホワイトのパンツだったりとか、あとコートを脱ぐとこんな感じでバイカラーのカーディガン合わせていて、あとカチッとしたクラシカルな雰囲気もあるようなこちらのバッグ合わせて、カジュアルでリラックスした印象と綺麗めな印象っていうのをちょっと合わせてみました。でコーディネートで合わせていたバッグがこちらです。スクエアタイプでちょっとクラシカルな印象もあるバッグなんですけど、ギジックに帰省するということなので、まあ、何かと荷物は増えそうかなっていう感じなので、ちょっとねいつもより大きめバッグをチョイスしました。このカラーもすごい素敵で、ちょっとこうヴィンテージ感もあるのでおしゃれにね見せてくれると思います。あとこのチャームもついてて、ロゴのチャームこれもめっちゃ可愛くて、結構ねさりげないんですけど、これあるとかなりアクセントになって可愛いです。これセットになってます。私あんまり普段大きいバッグってそんな持たないんですけど、これがねすごいいいなと思うのは、このバッグ自体は大きいんですけど、このストラップが細めなので華奢に見せてくれるんですよね。ごついっていう感じに見えなくないですか。それがすごいいいなと思って気に入ってます。あとこのストラップも長いのでコートとかで肩にかけてもすごいかけやすいです。このレザーもすごいしっとりとした肌触りで柔らかくってすごく上質な感じです。カラーもほんと綺麗なんですよね。でハンドルにはこんな感じで、なんて言うんだろう、これバンドというか、この2本のハンドルを1つにこうまとめてくれるのがついてるので、例えば肩にかけてる時とかになんかピローンとさ片方だけ落ちちゃったりすると思うんですけど、そういうのもねなくてしっかりとこう肩にね収まってくれます。これはこのパッチンのワンタッチで外すこともできます。で構造はこんな感じになってて、真ん中のファスナーのところが一番大きい部屋なんですけど、ファスナー付きのポケットがあるのと、あと反対側はファスナーなしのポケットが2つあります。見えるかな。でここでも十分しっかり物入るんですけど、ここのサイドですね、こっち側とこっち側両サイドにもこうマグネットになっていて薄いポケットがあるので、こういうの便利ですよね。例えば、まあ、帰省する時だったら新幹線のチケットとか飛行機のチケットとか入れられますし、そう何かとねこういうの便利なのですごい嬉しいです。駐車券とかねなんかポイッと入れやすいですし、ありがたいですよね。これは本当に荷物たっぷり入るので、もちろんペットボトルも入りますし、折りたたみ傘も入りますし、オフィスとかにもいいんじゃないかなと思います。しっかりおしゃれ感もありながらきちんと感もあるっていうのがすごい嬉しいなと思うので、そのぜひチェックしてみてください。はい、そして次のコーデが夫とホテルのレストランでクリスマスランチをする時のコーデということで、こんな感じのコーディネートにしてみました。全体的に華やかで明るい印象になるようにカラー選びをしてみました。クリスマスランチなのでディナーじゃないので、なんかそんなにゴージャスすぎず、中にねタートルとかニット系を合わせて華やかだけど決めすぎてはいないような感じのコーディネートにしています。コートを脱ぐとこんな感じです。はい、そして合わせていたバッグがこちらなんですが、コロンとしたね可愛らしいサイズ感のバッグで、クリスマスランチとかディナーとかの時にやっぱりちょっとちっちゃいバッグの方がエレガントでさ、ちょこんと持つ感じ可愛いと思うので、私はねそういう時はこういうミニバッグを持ったりするんですけど、そんなねシチュエーションにもぴったりかなと思います。本当にねすごくシンプルで洗練されたデザインでして、で正面から見るとこうやってカチッとね四角いフォルムに見えると思うんですけど、そこがねこんな感じで楕円形になってるんですよね。丸みがあるので、なんていうの、円柱というのかなそう、側面はこうやってね丸みがあるのがすごくねポイントかなと思います。ちょっと珍しいですよねこれ。ピンと感はあるんですけど、この曲線の感じがあって柔らかさもあるので、だからこうやってね可愛らしく持てるのかなっていう風に思いました。で中はこんな感じでポケットがね1つあるのと、反対側にはファスナー付きのポケットがあります。マグネットがねここに2つついてて、こっちとこっちにピタッと薄く留めることもできれば、もう1個の方で留めるとこんな感じで留めることもできるので、荷物の量とかに合わせてこのね留める場所変えられるのが、初めてこういう仕様を見たんですけど面白いなと思いました。すごいね細かいところまで凝ってますよね。そうこういうの大好きなんですよね私
で本当中はねこうスペースに無駄がないのでコンパクトなんですけど意外と物が入ります。そでここにねこうチチチチってステッチがこれも入っていて、このねフォルニアさんのステッチのシリーズがね私すごい好きで可愛いんですよね。であとこのロゴのチャームもついていて、さっきはゴールドだったんですけど今回はちょっとアンティークゴールドっぽいちょっと渋めのカラーですごいおしゃれです。すごい軽いですしシンプルでコーディネートにもとっても合わせやすいので、そうミニバッグ派の方ぜひチェックしてみてほしいです。とっても可愛いです。はい、そして次のコーデは彼とイルミネーションを見に行く時のコーデということで、こんな感じのコーディネートにしてみました。もう、ね、彼とイルミネーションを見に行くということで、もうねクリスマスの一大イベントだと思うので、とびきり可愛く行きたいなと思うんですけれども、今回はこうカラーをちょっと明るめのものにして、あとアイボリーからベージュブラウンのトーンで合わせてちょっと統一感を出してみました。かつやっぱり暖かさも大切なので、すごくふんわりした暖かいニット合わせています。合わせていたバッグがこちらなんですけど、これすごい可愛いです。こんな感じでブラウンに白のステッチが入っていて、コロンとしたフォルムになっていて、すごいねおしゃれ見せしてくれます。ここにねロゴが入ってるのもねすごい可愛くって、そこのフォルニアさんのロゴめっちゃ可愛いですよね。ここのループにベルトが通ってるんですけど、これをピッて開けるとここがマグネットになってて、こうやって開きます。で中はこんな感じ、こっちの大きい部屋とあとこっちにねちっちゃいポケットもあるんですよ。横から見るとこんな感じでなんか2段構造になってて、結構珍しいデザインだなと思って、やっぱここはなんかチケットとかね飴とかねカイロとかそういうもの入れられますよね。でここの中にも一つポケットがあります。でここマグネットになってるので、もうこうやって物を出したらパカって閉めれば止まってくれるので、そう開閉もすごい楽ちんです。ですごいコンパクトなんですけど、マチが結構しっかりあるので荷物も入りますし、デートとかの時はやっぱりちょっとスマートにさコンパクトなバッグ持っていきたいなっていう時にすごいぴったりかなと思いますね。ちなみに今私このストラップをこう二重になるぐらいの長さで留めてるので肩掛けの長さだったんですけど、もっと長くすることもできて、こんな感じで斜め掛けすることもできます。そしてこの着ていたニット、このモコモコふわふわのニット、これもフォルニアさんのものなんですけど、もうこれはさクリスマスデートの大定番っていう感じの、ちょっとこの毛足の長いねほわほわ系のニットです。かわいい。もうこういうのはねデートとかにぴったりでね、男性受けとかも良さそうなので鉄板かなと思います。そうこれ今ね1枚で着ててすっごいあったかいんですけど、アルパカポンですごくこのニットの目も詰まっててキュッとしてるので保温性もとっても高くって、そういうねクリスマスイルミネーションデートとかの時にも暖かく着られるかなと思います。そうあとボトルネックなので、なんか首元がね首は短く見せずにでもちゃんと暖かいっていうのも嬉しいなと思いました。でお袖はこんな感じで袖口キュッとしてるんですけど、まくるとちょっとこうたっぽりしたシルエットが可愛いのと、 S と M の展開でこれ S サイズなんですけど、身長159センチで尾骨ぐらいのところまでの着丈なんですけど、そう長すぎないのでちょっとこうゆったりとしたニットなんですけど、バランス取りやすくって、こういうロングスカートとも相性がいいのでコーディネートすごくしやすいと思います。色もすごい優しい感じなので、そう優しい人に見せてくれるかなと思います。あとねこのブローチもちょっとポイントになっていて、これね別でつけてるんですけど、同じこのニットのページから330円で購入することができて、さりげないんですけどこれちょっとアクセントになってて可愛いんですよね。ピッとこうはめるタイプのピンブローチになってます。はい、ということで最後までご覧いただきましてありがとうございました。いかがでしたでしょうか。まあ、今回の動画ではこれからの季節にぴったりのシチュエーションのコーディネートをご紹介できたかなと思っています。ぜひねこの冬のコーディネートの参考にしていただけたら嬉しいです。で今回ご紹介させていただいたこのフォルニアさんのアイテムは本当にね可愛いアイテムばっかりだったかなと思うんですけど、12月25日までフォルニアさんの公式サイトでクリスマスセールが開催されているそうで、なんと最大 25% オフということで、今年最大のセールということでぜひチェックしてみてください。でさらになんとですね、今回コラボ動画ということで、この動画を見てくださった方限定でそのセール価格からさらに 5% オフになるクーポンを発行していただいています。
わーい。お買い物の際に決済画面にこちらのクーポンコードを入力してご利用ください。今回のね2番目のシチュエーションにもあったと思うんですけど、今年のご褒美とかもねちょうど買いたくなる時期かなと思うので、ぜひ皆さんこの概要欄からセール会場をチェックしてみてください。それでは最後までご覧いただきましてありがとうございました。ごきげんよう。